そらこっちが聞きてよ。なんで俺の右手に血が。いや、女になってんだよ。私にもさっぱり。それに、お前なんで俺のこと知ってんだよ。私、ずっと片思いしてたんです、聖司君のこと。片思い？ 3年前、初めて見た時から大好きで、聖司君と一緒にいられたらいいなって、ずっと思ってて。告白だよ。生まれて初めて告白されたよ、俺。いや、嬉しくねえ。右手なんかに告白されてもちっとも嬉しくねえ。あのな。はい。片思いだかなんだか知らねえけど、こんなのはっきり言って迷惑だよ。こんな腕してどうやって生活したきゃっつんだよ。そんなこと言われても。私だって目が覚めたら聖司君の右手になってて、わけわかんなくて、本当は泣き出したいくらい怖いです。でも、大好きな聖司君のそばにいられるなんて、ちょっぴり嬉しいかな、なんて。じゃねえよ。俺はこれっぽっちも嬉しかねえよ。ほらな、お前。島田じゃ狂犬沢村って恐れられてる男だぞ。その俺がだな。それでぶち殺すってめちゃくちゃかっこ悪いだろうが。私、頑張ってかっこよくなるように努力します。いや、そういう意味じゃなくてよ。くそ、どうすりゃいいんだ。そういや、こいつの本体はどうなってんだ。雑誌は一箇所に集めておいた方がいいですよ。今や新聞雑誌も分別ゴミですからね。何やってんだよ、お前。はい、少し散らかっているのでお掃除をと思いまして。なんかこういうのも悪くねえかもな。ギューにミルクちゃん、ベッドの下でも。ではよせ、やめろー。みちんじゃねえ。捨てましょう、この際。お前が勝手に決めんな。それよりうちはどこなんだよ。うち？お前のうちに行けばこうなった原因が何かわかるかもしれねえだろ。でも元に戻りたくねえのかよ。このままじゃ嫌ですか？当たり前だろ。沢村さん、昨日はどうも。あれ、沢村さんは？休みよ。休み？喧嘩で忙しいんでしょ。あの不良がいないおかげで今日は静かでいいわ。なんだった？何よ。沢村さんはな。おい、委員長、ちょっと職員室までプリント取りに来てくれ。はい。生意気なスキャラだ。マリンちゃん。緑。ここがお前んち。はい。すっげー。マジかよ。お前とんでもねえお嬢様なんだな。やっぱり帰りましょうよ。別に私はこのままでも。よかねえよ。はい。お嬢さんの友人なんですけど。お嬢様は休養で外出なさってます。外出？今日はお戻りになれないかと思います。外出ってどこへですか？お引き取りください。沢村さん、風邪でもひいたのかな。見舞いに行ってみっか。すいません。宮原さんですか？
鴨ネギ女子校のお嬢様たちが僕に何かご用でも？私たち沢村さんのファンなんですけど。え、沢村さんのファン？どういうことだよ。お前がここにいるのに、もう一人のお前が外出って。はぁ、やべえよ。マジやべえよ。でも今は幸せです。ん？だって大好きな聖司君と一緒にいられるんですもの。私、いつもホームから聖司君のこと見てたんです。でもいつも遠くから見てるだけで。小倉橋高校なんです。お嬢様の上にエリートってか？友達はみんな聖司君のこと桜田門高校の不良だって怖がってるけど、私知ってるんです。本当は優しい人だって。いつも弱い人を助けてあげたりしてる、そんな聖司君が大好きで。だから今はとっても幸せなんです。昨日はどうも。今日はどうしたんすか？ちょっと風邪ひいちまってな。やっぱ風邪っすか？大変。お見舞いに行きましょう。沢村さん、今から見舞いに行きますよ。いや、大したことねえからいいって。実は今、沢村さんのファンって子たちと一緒なんすよ。二人とも見舞いに行きたいって言ってるんすけど。そうかい。なら仕方ねえな。聖司君？よっしゃいいか、よく聞け。いくらお前が俺を好きでもな、右手のお前を俺が好きになるわけがないっつうか、気持ちは。